本日はですね、仲良しのミクロジーさんと、飲むことになっております。さあ今待ち合わせ場所にですね向かっております。さあミクロジーさん時間内に、来てるんでしょうか。さあどこに、あ、いました、いました、いましたよ。何用ですかこれ。今日はちょっとはい、もうシンプルにリクさん飲み行くっていう。でもリクさん、すごいの、はい、今日は目的ありますもんね。いや、ある。今日はね、普通の飲みじゃないですよね、はい、今日ちょっと温泉行って、お汗流して、おちょっといっぱいいっちゃおう。あ、最高。え、待って、ちょっと待って嘘でしょ。いやいや、俺見たことないんだけど、ここ休みのところ。え、嘘でしょ。マジかよ。え、マジで嘘でしょ。いやいや、ここ休館日見たことないよ。いや、工事って、でしかもめちゃくちゃいいとこなんよ、ここ。あ、行ったことあります。いや、なんかね、噂に聞いてて、はいはい、ぜひもう近くに住んでたら行ってくださいみたいな。え、そんな、そう、後輩みんなから言われてて、はい、で、俺今日めちゃめちゃ楽しみにした。とりあえず帰るわ。いや、もうこれいつも通りの見てみようか。そうしようか、どうしようか。ねえねえ、え、どうする。なんかシャンプーとかも持ってきてるんだけどさ、ちょっと、そう、ちょっとさ、ちょっと前に買ったなんかさ、市販の繊維、あ、来たね、ティッシュ、なんティッシュ、なんティッシュ、ちょっと、本当やなんだけど、なんティッシュ、ちょっと拭いてきた、水滴を拭いてきたやつ、これ、ドラッグストアの1000円ぐらいのシャンプー。若手芸人にしても超高級のやつですよ、これ。いや、これで俺、あんこさんに喜んでもらおうと思って。あ、パサつく髪も知っており。そう、やかましいわ。お、俺たちさ、パサついてるからさ。パサついてるから、うん。いや、お、マジかよ。これ持って居酒屋行くんかい。さあ、ということでね、はい、いろいろ探して、そうですね、到着しました。はい、今日はですね、ここに行こうかと思います。はいはい、ドドン。あ、全然見えない。確かにめちゃめちゃスモークみたいな。確かに、ここです。ポポン、焼き鳥丼です。いいですね、いいですね、はい、ここ前一回行きましたもんね。前行きました、あんこさんがね、はい、おすすめで。ちょっとね、ここ空いてるか、行きますか。行きましょう。煮込みです。はい、ということでね、焼き鳥丼、はい、行きました。美味しかったですね。美味しかったですね。めちゃめちゃ美味しかった。まあちょっと相変わらずちょっと言えない話があったんで、うん、まあちょっと割愛させていただいて。いや、本当だ、すいません。カメラ止まった途端だからね、うん。あ、ちょっと言い方気をつけてください。いや、だって、いや、そう、視聴者さんが勘違いしちゃうから。いや、あなたの生配信たまにちょこちょこ見てますけど、オールドス、いや、はい、本当にあなたが出演してんのかなっていう。いやいやいや、これ一番悪い、一番悪いブランディングの言い方。いや、けどあなたの結婚式の話いっぱいしましたね。あ、でも、はい、改めていいっすか。あ、はい、いいっすよ。なんか結婚式の話とか。あ、いいっすよ。僕実は自分のチャンネルで話してないっす、あんまり。あ、そうなんですね。どっちかっていうと、ジャガモンの斎藤の、はい、チャンネルではアーカイブ残ってるんですけど、もうそっちで言われちゃって。でもそれで言うと、リクロジーさん来てくれてね。そうですよ。しかも僕余興やったじゃないですか。はい、で、余興がですね、まあ事実上、はい、僕だけなんですよね。ああ、まあまあ、ある意味ね。そう、いろんな芸人もいたし、はいはい、まあ、新婦側の方の余興もありましたけど、はいはい、はい、まあ、素敵な余興があって、はいはい、まあ、芸人は僕だけで、はい、で、僕は、プレッシャーにやられて、出された料理、一品も喉が通らなかったんですよ。ね。ちょ、リクさん、うん、これ写真出しときます。いや、あの写真、びっくりした。俺本当にその式の時に、はい、なんかそれこそ同期のひろたまでいたんですけど、ひろたまかなんかが、うん、なんかあのあんこさんみたいな、はい、いや、りくさんやばいですよ、うん、いやいや、やばいってどうしたのって言ったら、いや、なんか出された料理一口もつけてないって言ったら、はぁ、あ、と思って、はい、そう、式中に言われて、はい、どういうことって言ったら、なんか、うわ、余興のプレッシャーなんすかねって、うん、で、俺は、うん、いや、リクさんがそんなに緊張する男じゃないよと、おー、はいはいはい、いや、そう、数々のね、もうライブの場数も踏んで、はい、営業も踏んで、はい、で、そんな緊張する玉の男じゃないぞって言って、はい、で、まあ、
って言ってもまあ一応聞いたんで、リクさんって言って乾杯しましょうって言って行ったら、はい、めちゃめちゃ料理残してて、すごいですよね。あんまないですよ、新郎新婦は食えないって聞くんですけど新郎新婦で残す、びっくりして、いや本当に、はい、俺の目の前が本当、はい、和洋折衷もうあの中華テーブルぐらい皿がブワーって並んでて、だある意味と、はい、まあ、その結婚式一番、はい、その映えてました。であと僕あのお酒もジュースも喉が通らなくて、はい、スタッフさんに水を注文してましたからね、はい、ちょっと岩井飲んでよー。でこれ何でか言っていいですか、こっち行きましょう、はい、俺何でか言っていいですか、何ですか、俺あのやっぱ一番の友達なんで、はい、まあそうですね、うん、ここは見せる、ミスれないっていうやっぱり俺もあんこさんの結婚式だからこその、はい、感情がこもっちゃって、いややっぱ喉が通らなかったですね。いや嬉しいっすけど、はい、いやしっかりしてくださいよあれあんこさん側の、はい、あの感想もあります。今ちょっと僕のね感想になっちゃいましたけど、はいはい、なんすか、うん、結婚式場でね、うん、まあ、いろんな催しとか、はい、いろんなあんこさんがこうボケたりとかして、はい、ありましたね、はい、いろいろこう笑いが起きてたんですけど、はい、一番の受けたポイントってわかります、はいはい、もうめちゃめちゃドーンと湧いて、はいはい、なんていうんですか、その結婚式が一気にこう明るくなった、流れが変わったというか、流れが変わった場所があったんですけども、一応なんか流れで言うと、はい、まあ、新郎スピーチがあって、はい、うん、あとはなんかあのファーストバイトって言って、はいはい、要はあの新郎新婦どっちかが、うん、ケーキ、うん、あのウェディングケーキを食べさせるっていう儀式、あ、はい、ありましたね、はい、で最後に、うん、まあ、新郎新婦のご両親に挨拶するみたいな、一応出城としてはこの3つなんですよ。あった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 、そん中でってことですか、ね、ああ全然そこじゃないですね。えそこじゃない、はい、結婚式冒頭 の、はい、あのドアが開いて、あんこさんが、うん、墓まで出てきたところが芸人席大爆笑ですね。おい絶対いじってるだろ。ふざけんな、まあ、絶対いじってるだろ。みんな何やってんだって。いやコスプレかかってる。じゃあ袴着てたけど、いやコスプレじゃないの、ガチだガチ。誰がコスプレで。まあ確かに。おもろかった。まあ、うん、子供店長って言われましたけど。でその時の表情が、はい、あんこさんガチガチで、なんかガチガチを隠すためになんかいろんなところに笑顔をみたいなする、さいいでしょ笑顔振る舞くのは。いいよそれ、いいよそれは。だからあそこで奥様がさ、はい、緊張すんなよとか言えたらいいんだけど、ね、いや言うか。あれあれ喋ってもいいの、まあ、無理だったらカットでもいいんですけど、なんすかなんすか、あのね、はい、そのいろんなこう写真が流れるね、ああの映像があったんですよね。エンドロールとかですかね。あエンドロールのところかな、はいはい、ちょっと何回所かあったから、はい、プロフィール動画かな、わかんないんですけども、うん、そこでもあんこさんが言ってたんですけど、うん、何を隠そう、うん、奥様とあんこさんのツーショットを初めて撮ったのは僕ですからね。そうなんですよ、僕の iPhone のカメラが初めて撮られたツーショットなんですね。まあ、うん、そうなんですよね、付き合いたての頃に、うん、一度ねみんなでご飯食べる機会があって、そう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 、でリクさん来てくれて、でそれで、うん、リクさんがねその、はい、まあちょっと気を利かせてというか、そう、うん、ハイチーズみたいな、ね、ハイチーズみたいな感じで、うん、まあ撮ってくれたんですよ。そうあれは初めてだよね。そうですね、でもあれなんか今、はい、堂々と撮ったみたいに言ってんですけど、おいあれ盗撮です。なんかすごいなんかごめんなさいね、なんかすごいうちの奥さんって写真撮るの苦手なんです。あそうなんですか。え、はい、だなんで、はい、その時リクさんがまあ勝手に撮った写真が、はい、うちの奥さんは反射的にこうやって、はいはい、だから俺リクさん恨んでますよ、はい、これが俺らの2人の、うん、いや写真、いや俺は奥さんと2人でツーショット、うん、ピースしたツーショットを撮りたかったのに、うん、なんでこんな写真一発目にっていう、ありがたいようでありがたくないような、なんかすいません、なんかごめんなさい、なんか。え、あれなんか適当な SNS に貼っちゃってるんですけど。絶対やめろ、絶対やめろよ、ほんとに。貼るなよ、マジで。何か貼っとくだよ、ふざけんな。すいません、消しておきます、すいません、ごめんなさい。おい、残しとったんだよ。すいません、間違えました。ほんとやなんだけど、この子。
いやとかね、そのいやそうですよ、その奥様と、ね、そうよ、だから奥様と面識ありますから、そうなんですよ、実はね、まあ、すごくいい方で、いやだからちょっとまた飲みましょう、いやいや飲みましょう飲みましょう、うん、楽しかったっすね、でもこんな話ですね、その飲むところは一切流さないけど、はい、あの飲んだ計画報告みたいなのをする感じもあったからさ、俺さマジでさ、もう会って文句言っていい、なんないなんないよ文句なんて、俺との動画だけラフすぎて全然再生回数回ってなくて、でもめちゃめちゃ俺もう気が重いのよ、もうこれ上がるのが、いやいいで、そもそも、うん、まあ、メタモルフォーゼの影響、はい、俺あの一人だけしか言われたことない、見たことありますって、その一人が結婚式のあなたの親族のいとこですからね、俺いとこに俺スマブラ見ましたって言われて、俺それ初めて、俺メタモルフォーゼの反響、いやでもすごい初めて、そのいとこが、うん、いやリクロージさん来るんですかっていう、なんかあの北島三郎がゲストでしたぐらいのあの大物が来たぐらいのもうそのテンションだったの、俺は誇り高いですよ本当に、えあのリクロージさんがみたいな、おかしい、熊本おかしい、いやおかしくないだろ、おかしな県だよ本当に、おかしくないと県を絡めるな県を本当に、けど本当になんか結婚式の話とか今度ね、もっと詳しく言いたい、それ全部もう見てきたんで僕は、だって本当はね、リクさんのライブでそれを話すみたいな、そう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 、あったんすよ実は、6日にね、そう10月6日に僕あんこさんにオファーしたら、あんこさんが絶対出ます超楽しみです頑張りますって言った2時間後に、すいません出演キャンセルでお願いします、やっちまいなライブがありましたって、忘れねえだろ普通じゃ忘れねえだろ、嬉しかったからスケジュール関係なく抑えたら、はい、普通にやっちまいなと思って、おかしいだ、ま、でもまあまだ終わりませんよこの夜はちょっと2軒目ね、2軒目おいまだ撮影あんのかよ、おい、いや2軒目今向かってるんで、これマジで俺望んでない撮影だから、これ急に回されてる。